この動画、音声はピンマイク録音のテストです。ルミックス GH5 のマイク端子に10メートルのオーディオケーブルを接続して、胸元にクリップで留めたピンマイクの原稿を読み上げています。ピンマイクを接続中、カメラ本体のマイクは動作していません。室内で録音しているため、若干の反響音が予想されます。この音声、動画はピンマイク録音のテストです。ルミックス GH5 のマイク端子に6メートル、3メートル ×2 のオーディオケーブルを接続して、胸元にクリップで留めたピンマイクで原稿を読み上げています。ピンマイクを接続中、カメラ本体のマイクは動作していません。室内で録音しているため、若干の反響音が予想されます。